スーパー SS 予選ヒート10周で争われます。ホームストレートで帰ってまいりまして、スタートを切られました。さあセカンドの井上がいいスタートを切っていったように見えましたが、さあ真ん中からポジションを上げてきたゼッケン10番3番手の岸本が素晴らしいスタート。そして1コーナーから2コーナー、かなりのマシンが接触して止まっているか、ここからはちょっと見えませんが、さあそして3コーナーから4コーナーに入っていきます。岸本が素晴らしいスタートを決めましたね。岸本が素晴らしいスタートを決めていきました。真ん中、トップ2の真ん中を1コーナーにズバッと入っていった岸本が現在トップ。2番手にはゼッケン12番の青山翔平、3番手にはゼッケン34番の臼井学です。井上芳美はちょっとポジションを落としておりますね。4番手でしょうか。さあ井上が4番手、そして5番手につけておりますのが同じボニーカラーのゼッケン18番の大川博士。もう自分自身に後がないと言っていた大川、現在は5番手であります。そしてゼッケン2番の、ゼッケン7番の井上芳美のポジションを上げていきました。最終コーナーホームストレートから1コーナー、3番手にポジションを上げていきましたのはゼッケン7番の井上芳美です。2コーナーを立ち上がりまして、バックストレート青山翔平がトップを走ります。橋本慎介の後ろにバックストレートエンドでベッタリとついていくところ、そして4コーナーから SG まだまだ続いていきます。まだまだ続いていきます。下り 25R、 そして先ほど4番手から3番手にポジションを上げて、今度はトップ2を追いに行っているゼッケン7番の井上芳美が徐々に青山翔平の背中が近くなってまいりました。そしてその後ろ抜かれてしまって4番手がゼッケン34番をつけます臼井学。さあ臼井は結構こう乗れてますよね。いいポジションを走っています。そしてその臼井の後ろがゼッケン18番をつけます大川博士。さあトップ2並んでいく、ここでまたまた岸本が前に出ます。岸本がここで前に出ていきました。2コーナーを立ち上げたバックストレート、さあ岸本、青山、そして井上、この辺りが3台団子状態で3コーナーアウト側は井上芳美、2番手には上がれないか。さあ2番手に何とか狭いところ上がってきた。そしてトップが青山だ。そしてなんと岸本が3番手、下り 25R。 このトップ3それぞれにキャラクターが濃い、そんな3名であります。もちろん経験値はかなりのもの、3名のベテランドライバーが揃ってきております。さあクラウンから最終コーナーまで戻ってまいりました。最終コーナーから立ち上がる、まずは青山、そして2番手に井上、3番手に鉄拳10番の岸本、そして4番手には大川が続いていきます。5番手臼井、6番手安藤、2コーナーを立ち上がります。現在は三角でしょうか。ここからまだまだ続いていきます。井上の伸びがいいバックストレートエンド、ちょっと井川、青山翔平でしょうか。ポジションを守るようなそんなライン取りをしていきました。青山も後ろから来る井上、その井上のパワーといいましょうか、迫り来る強さ感じているはずです。さあそしてトップ3に後ろの集団もドッキングしてまいりました。さあ6台少し離れてもう1台走っておりますのが、こちらが坂博之であります。現在は坂は7番手。さあそして2番手入れ替わりました。岸本が2番手に上がってきた。しかし立ち上がりにうまくトラクションをかけてきたのは銀河ではありますけれども井上芳美であります。さあ1コーナーはどうだ。岸本がまずは先に入ります。これで岸本は2番手、岸本、3番手井上、4番手大川、5番手一木、6番手安藤、そして7番手には坂がそのトップ6に少し淡々とその距離を続けてきています。久々のこのスーパー SS クラス参戦の坂博之、このトップ集団トップ6に続いていくところ、そしてヘアピンを立ち上がります。さあその坂がくっついて上位7台のグループを形成をしていきます。クラックから最終コーナーに向かっていく。さあこの7名のうちに誰が激しいバトルを制していくのか。まずは青山、現在この集団のトップであります。トップは青山、2番手井上、3番手鉄拳10番の岸本、そして4番手には大川。さあ坂がまだまだ1コーナーで
ポジションを上げました。これで6番手だ。安藤直人をパスを出しまして、高川6番手に上がっており見えました。1コーナー、そして3コーナーの入り口では誰も動かない。4コーナーから SG、 右左そして右と上り切って下りに順もある。そして2番手の井上芳美もですね、前を走ります。そうですよね、青山のインを引こうと動いていきます。井上の方がフリーで走るとタイムは良さそうな、そんな元気が見えます。現在2番手の井上芳美、しかしその後ろ3番手の岸本慎介もベースはトップグループと変わりません。そしてまたまた坂井宏之がポジションを上げました。これで5番手です。坂井宏之5番手、1コーナーから2コーナーを立ち上がっていきます。さあ現在トップは青山、2番手井上がここで並んだ。3コーナーインに入った、井上がトップ浮上、ズバッと3コーナーに入っていきました。井上トップ、2番手青山、そして3番手岸本、4番手に大川、そしてそのすぐ後ろには坂井宏之が迫ってまいりました。下り25番からヘアピン、さあトップ7の集団からトップ5の集団へと変わりつつあります。そして最終コーナーの立ち上がり、ゼッケン31番がスピンという情報です。飯森がスピンストップです。今ホームスレートに戻ってまいりました。トップグループこれで7ラップでしょうか、あとは3ラップというタイミング。さあ青山が並びかける1コーナー、しかしこれは無理だ。トップは井上芳美守っていきます。井上もこれトップに立ちますと、なかなかそう練習して後ろの選手には生かしませんよ。さあしかしここは最高なリングその中でズバッと入っていった青山、青山もさすがです。井上を持ってしてもそのスピードをうまく上げてきて、青山が3コーナーインに入っていきました。これで再びトップは青山、2番手井上、3番手岸本慎介、そして4番手大川を抜きました。坂が4番手であります。坂のペースがいいですよね。フランク坂広之は7番グリッドからのスタートでした。四角ポジションを一つ一つ上げ、現在は4番手、そして最終コーナーからの立ち上がり、現在トップはゼッケン12番の井上芳美。さあしかしその前に青山が立ちはだかる。青山が1コーナーを持っていきます。1コーナーから2コーナー、そして今の1コーナーから2コーナーでトップ井上が3番手のポジションを落としましたね。代わって2番手が岸本、しかし3コーナーの縁側、井上芳美が入っていきます。トップは青山、そして2番手またまた岸本が立ちますね。そして3番手に坂が上がってきた。そしてなんと4番手にドロップダウンが井上だ。3コーナーはーっと打ち返す、スピンストップ、ゼッケン34番です。ゼッケン34番、宇津木学いい走りをしておりました。さあそして井上がストップだ、井上がストップ、スローダウン、どうした井上芳美。フロントセクションを自分の目で見る。さあそしてこれで9ラップを消化、残りは1周。この予選にといろいろなことが起こります。なんとあの井上が止まってしまった。2コーナーを立ち上がっていくトップグループ、現在トップは青山翔平、2番手岸本、3番手坂。さあ岸本はさらに前を目指していこうと青山翔平にくっついていきます。その後ろ坂広行、坂広行がここまで上がればまずは満足といったところでしょうか。下り 25R、 そのトップ3が一周手前でマシンを止めた井上芳美の横を過ぎ去っていきます。ヘアピンを立ち上がっていく、そしてクランクへの進入、まずは青山、これだけの距離もう間違いはないでしょう。そして2番手に岸本、3番手坂は動きません。このまま最終コーナーを回っていきます。この予選波乱もありましたが、トップチェッカーはゼッケン12番の青山翔平、2位チェッカーがゼッケン10番の岸本慎介、3位チェッカーゼッケン2番の坂広幸、4位チェッカーゼッケン18番の大川博士、5位チェッカーがゼッケン68番の安藤直人、6位チェッカーがゼッケン14番をつけます野崎